って今の。ここは練馬区にある春日町南地区区民センターです。こちらでは月に2回、大根こだま食堂が開かれています。こちらは何を作ってるんですか？じゃがいものホクホク炒めです。今日はこちらは何を作られてるんですか？ですね、練馬の特産品の練馬大根っていうのがあるんですけど、これを使った肉味噌のあんかけを今大体何食分ぐらい作られてるんですか？20食分、はい、毎回調理に来られてるんですか？前回だけは来てないけど、初めからスタートされて練馬大根の魅力、すごい難しい質問ですね。まあちょっと他の大根との違いとか、なんか練馬大根はまあ細長いくてちょっと繊維が多いですね。で一般的にはたくあんにすることが多いんですけど、でもあの生の大根が食べれるのがこの時期だけなんですよ。だからあの煮物とかにして、あの普通の家庭のように食べていただくのが今ですね。1年に1回しか食べれない、はい、今が旬だ。大根こども食堂で使われている野菜は地域の方からいただいているそうです。なのでメニューはその時いただいた野菜を中心に作られています。この日の献立は旬の練馬大根を使った肉味噌あんかけなどが作られていました。長芋のサラダと、あとはじゃがいもの醤油炒めを今日は作ります、はい。活動はどういった形でしたんですか？ここにネットで、ね、近くの方も、あと遠方というか隣の県から来てくれたり、はい、隣の区から。そうですね、もともとはあのやっぱりニュースとかで、あの子どもの貧困というのを知って、でそういった中でこういう視点があるっていうのを知って、で、興味があって、それで実際にあのここでやられてるっていうのを知って、あのじゃあちょっと来てみたいな。もともと卒論のテーマで子どもの貧困問題を勉強していて、最初普通になんか調べてというか取材をしてたんですけど、なんか気がついたらボランティアになってました。カラオケが気に入っちゃって、もう毎回来てくれる。始めたきっかけは、先に練馬子ども食堂っていうのが練馬区にあって、そこをあの Facebook で知ったんですね、初めて。でちょっとあの見学させてくださいって言って行ったのがきっかけで、そこはあのお寺を借りてやってらっしゃって、その雰囲気がすごい良くて、で僕はあの本業は飲食店をやってるので、でこういう子ども食堂ってすぐ自分にも支援できるなと思って、もうすぐに行動して始めました。で自分もあの一人娘がいるんですけど、その子どもの貧困っていうのを僕は全く知らなくて、でそういうことがあるのに、今6人に1人って言われてますけど、それを知った時にすごいショックを受けて、でよく調べていくと、まあ、今の社会で見えにくいのが子どもの貧困っていうので、すごいもう衝撃的を受けて、でこれはちょっと何とかしないといけないなと思って、もう一気に突っ走っちゃったって感じ、はい。そうですね、一番僕が初め苦労したのは場所探しが一番苦労しました。で初めあの
僕もあのお寺でやりたいなと思っていろいろお寺回りをしたんですけど、なかなかこう敷居が高くてできなくて、でやっぱその会場費も抑えないといけなかったの で区の施設を回ったらちょうど調理室がこの区民館にあったの でここでやることにしました。あとお店の場所からも近い、割と近かったので、もともとは練馬の野菜を広めようという活動をしてました。体験農園というのがあの練馬の特徴であったんですね。でそういう農業をやってた縁もあって、で今こう野菜とか支援していただいているっていうふうにつながっています。現在野菜や果物の提供は体験農園さんなど地域の方からのお裾分けや寄付をしていただいているそうですが、その他のお肉やお魚などは一部寄付金はあるものの、只野さんご自身が負担している部分もあるそうです。自分で野菜作ってここで調理して食べるなんていうのがいいですね、いただきます。はい、そうですね、今は月に2回の開催なので、でもっとこう仲間が増えて回数が増えて、であの地域に根ざした場所にしたいなと思ってます。